はい、どうも誠です。今日はね、マン・ウィズ・ア・ミッションのレイズ・エア・フラッグをやっていこうと思います。でチューニングがドロップ D です。で BPM が、146ですね。はい、じゃあ早速やっていきません。はい、じゃあ早速イントロからやっていきます。はい、めちゃくちゃ簡単です。パワーコードの、ルートノートを言います。パワーコードの、5弦の7フレットです。でスライドで下げる感じです。音はい、これだけです。でその次なんですけど、はい、じゃあこのサビ前までいきます。ね、ここの部分は、ゆっくりやるんでいきます。じゃあ次サビいきます。はい、じゃあここも全部、パワーコードになりますんで、パワーコードになるんで、じゃあまたフレットの音をルートで言っていきます。ごめんなさい、ルートの音をフレットで言っていきます。はい、じゃあサビ頭が6弦の2フレットです。で次が5弦の3フレット。で次が6弦の5フレットです。その次が6弦開放です。8小節やって9小節目から、でその次から、5弦の開放で6弦の3フレット6弦の5フレット、その次が5弦の3フレット2フレットです。ルートの音だけ移動させる感じで、このここの音はそのままです。最後が開放2フレット3フレットです。はい、じゃあとりあえず今日はここまでです。でこの続きなんですけど、ちょっとやるかどうかわからないんですけど、だいたいね、いつもパート2作る前に曲がオワコンになって、はい、なんでもしかしたらやるかもしれないし、もしかしたらこのままやらないかもしれないです。はい、じゃあまた定期的に不定期にやっていくんで、よかったらチャンネル登録お願いします。はい、あと下の概要欄に各種 SNS の URL 貼ってるんで、よかったらフォローお願いします。ではまた。